お時間いただきありがとうございます。ありがとうございます。先日報道の方であった件に関してご質問させていただけたらと思うのですが、はい、以前ですね、横浜の公園の方で、佐藤さんとご友人がですね、非常に騒がれていたということで、近隣の住人からですね、110番通報入りまして全裸になっていたと、そして、何が悪いんだというふうに大声を出したり規制を発していたというですね、報道が出ているのですが、こちら事実でも間違いないでしょうか？はい、そうですね。ちょっと違ったところもあるんですけど、騒いでてはないかなと、普通に楽しんでた感じですかね。近隣の住人からすると、かなり大声でお酒を飲みながら楽しまれていたということで、110番通報が入ったんですけども、その場で僕いなかったのでちょっとよくわかんないんですけども、ただですね、やはり佐藤さん芸能活動もされておりますしですね、世間の認知度というものもですね、非常に高くなっておりまして、ご本人をですね、見かけたという、SNS 上の情報だったりとか、こちらの取材でいただいた情報だったりとか非常に多く見受けられまして、ちょっといなかったというのはちょっと苦しいかなと思うのですが、通報された時に僕ちょっとトイレに行ってて、その場所を知らなかったって感じですかね。はい。ちなみにその際ご友人に合わせて何名ほどで会われてるんですか？6人ぐらいいましたね。6人、はい、警察の方からもですね、中に6人いたというふうな公式発表もありまして、公式、はい、そうなるとやはり佐藤さんもその場に行ったのではないかなという。僕合わせて何人なんで、先ほどの佐藤さんも合わせてというふうにお聞きしましたので、そう、1人増えましたね。おー、なんだそれ、数字は合わねえだ。佐藤さんですね、ドラマ主題歌もソロで担当されたりしていて、歌声の認知度というものが高くなっていると思うのですが、近隣住民からですね、この声聞いたことあるぞ、この曲聞いたことあるぞということで非常に、大熱唱されていたというふうに伺っておりまして、で、軽くですね、鼻歌程度に歌わせていただいたことはその場ではあったかもしれないんだけど、ちょっとノリみたいな感じで、はい、それで大声で歌っていたということはないということです。そうですね、ギターを片手に全裸で歌っていたという証言が入っているんですが、そこら辺はどういった感じでしょうか？いや、全裸ではないですよ。ギターは友人が持ってきていたのでそちらに聴かせていただいたんですけども、全裸ではなかったと思いますね。ちょっと酔ってたのか覚えてないんですけども、記事では全裸の写真でも出されてはいますが、やはりお酒のせいで忘れていたと。最終的に草むらの方で全裸で寝転がっていたという、お写真出てる。はい、やはり今のご時世 SNS すぐに情報もありますから。本当全裸、はい、ちょっと覚えてないのでちょっと何とも言えないんですけど、今回記事が出た上で、佐藤さん側どういった対応されるんでしょうか？そうですね、僕自身はあんまり動くことはないかなとは思うんですけど、事務所がちょっともみ消してくれる、もみ消す、お酒もありますしね、はい、やっぱりご自身覚えてることは、あやふやだとは思うんですけども、今後ファンの皆様に対してどういう対応されるんでしょうか？そうですね、活動は今まで通り変わらずやっていきたいかなと思いますね。最後に確認するのですが、一連の訪問全て事実であり、今後の展望も見えているということが間違いないでしょうか？そうですね、事実なんでしょう、わからないですが、貴重なお話ありがとうございました。ありがとうございます。